ヒロさんは今走ってる中かな、移動中かな。上がった琵琶湖、琵琶湖の大きな青。あ、本当だ、歌ってる。あ、本当、え、でも韓国だけじゃない。体系もあるベトナムとかかな、あ、アジアンフード屋さん、シャロットオニオン、これ不思議なものいっぱい売ってる。ほら、ここにもいる、さっきの台湾のあの唐揚げのお店。フリーさん3店舗秘密なんですよね。すごい。そうですね、日本語喋ってくれますしね、一個。なんかおしゃれな。嫌いなものなんですか？ないですか？じゃあ一番人気にします。ヌテラステロベリーのノーマルで。はい、以上です。はい、やべ、やべ、1%だ。充電しなきゃ。ハトすごくないですか？生まれてるよね。ですよね。ハトの量多すぎ。あの人よ、この人。レンジさん。
キンブル来たぞ。暑い。駅から歩いて20分じゃない、駅から歩いて26分。むちゃくちゃ汗だく。中の様子はまた出すよ。